どういう就活したらそんなことになりうるんですか？どの企業でも使える汎用性のある質問というところで言うと、はじめまして、専修大学3回生旬だより新メンバーの星かけるです。まあ、ちょっと知っていただきたいので、ちょっと僕のまず自己紹介で一回一発ギャグやらせていただきます。全然前世ご存知ですか？全然前世、ちょっと歌いますね。君の全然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 前世はアウストロピテクスと、本日は23卒でガファムや人気メガベンチャーから内定いただいているノアさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。自己紹介お願いしてもよろしいですか？はい、明治大学3年のノアと申します。現在就活中ですが、まあ、今回は早期内定をいただいたということでこのチャンネルに出させていただきました。よろしくお願いします。まずどんな企業に内定したのか。はい、2つありまして、はい、1つは IT 系のメガベンチャーです。はい、2つ目がバーファムと言われるような、ビッグテック企業ですね。それって名前とかって出してもいいんですか？じゃあちょっといいですね。あ、そうです。じゃあちょっと、はい、マジっすか？名前は知ってますけど、はい、もう遠い存在すぎて受けようと思わないですね。はい、それって特別選考とか裏選考みたいな感じで？そうですね、特別選考でした。それはじゃあどっかで接点があったってことなんですか？はい、メガベンチャーの方がそうなんですが、通常のルートとは違って1日選考会っていうのがやっておりまして、そこで1日で半分以上の選考を得るようなものでバンデージ部まで参加するっていうような。あ、すごいですね。じゃあ1日で一気に関係持って。そうですね。早期選考というわけではまあないんですが、まあ、その分他の人よりも選考に進むのが早くなるので終わるのも早くなったっていうような感じですね。それっていうのはどこで見つけるものなんですか？そうですね、自分が SNS をやっていて、でそこに企業の人事から声がかかってきたっていうような感じですね。じゃあ SNS でなんか就活したいとか、なんかこういう企業行きたいって発信をしてたから身についた。そうですね、近いと思います。どういう内容を僕ツイートすればいいんですか？はい、今受かっているインターンシップとかですかね。ここのインターンシップ受かってるって言ったら、あ、このインターン受かってるってことはこの子すごいから声かけてみようみたいな。あるかもしれないですね。2社内定いただいたわけじゃないですか。はい、何社中の何社なんですか？正直本選考何社どこ受けたかっていうのが分かってないんですが、インターンシップに限ると100社ほどは受けたかなと思います。100社受けたんですか？はい、で選考には進んでない？選考には進んだところも途中で辞退したところもありますね。いつ頃内定いただいたんですか？正式にいただいたのは11月ですね。めちゃくちゃ早いですね。はい、いつから就活始めたらそんな早く内定もらえるんですか？実際にエントリーシートを書いたりだとか面接をやるのが初めてっていうところで言うと1年生の8月だったかなと思います。まあ、ただ実際に会社説明会に参加したりだとか、そういういわゆる就職活動を始めたのは2年生の4月ですね。結構どっちにしても早いですね。そうですね、はい。3年で11月でガファムとか受かってるって、どういう就活したらそんなことになりうるんですか？まず一つポイントは、自分がやりたいと思ったことに本気でチャレンジするっていうことはあると思います。これが自分の場合は海外インターンシップだったり部活動だったり学業だったりとあったんですが、それに対して本気で打ち込んだっていう経験が結果的に就職活動に来たかなと思ってます。まあ、やりたいことをやるっていうことと、まあ、就活っていうのは僕の中で結構つながらないとは思ったんですけど、やっぱ繋がるものなんですか？どっかでやりたいことに本気で熱中できるっていうことは、実際に企業に入ってそれがやりたいことであれば本気で熱中できる人なのかなって思うんですよね。はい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 、でそこを相手にうまく受け取ってもらえるようにうまく伝えていく、こういうところは確かに必要かなと思うので、なので2つ目のポイントとしては、実際に自分の夢だったりやりたいことっていうのをたくさんの人に喋っていくっていうのが一つポイントかなと思ってます。ってことはやっぱ部活動の話とかは、部活動そのものが就活には直結しないけど、ただどこかでやっぱ経験として生きるから全力でやった方がいいっていう話ですよね。そうですね。はい、その ES っていうのはどういう風に書いていったんですか？あまり ES は特別添削とかすごいしてもらったこととかもなくて、自分で一から最後まで作っていたんですが、まあ、特に重要視したのはパッと読んでその内容が読者に伝わるかどうかっていうところはすごい意識したかなって思います。内容以外の部分？そうですね、それこそ自分が書いていたのは先ほどの海外インターンの話でして、なかなか海外インターンシップって言われてもイメージつかないと思うんですよ。面接官っていうのはその1日に大量の ES をまあ見ると思うんですよね。でそこでいろいろ見ていて、ちょっとでもなんか分かりにくいなって思ったら、なかなかそれって選考通しにくいと思うんですよ。なので自分が分かるだけではなくて、
初めてその経験を聞く人でも分かるような文章を書くっていうところは心がけてたと思います。あ、最初イエスって書くの慣れてないじゃないですか、はい、それで落ちてしまったりとか拙い言葉があったりで綺麗にしていく必要があると思うんですけど、はい、そういうのも全部一人でやっていくんですか？そうですね、自分の場合は一人でやってました。まあ、ただたまに友達に見てもらってどうかなみたいなのありました。それこそ先ほど言ったように、はいはいはい、自分の海外インターンシップっていう経験が特殊なので自分が読んで分かっても友達はちょっとここが分かんなかったっていうようなフィードバックもあるので、そういうところはすごい参考になりますね。面接っていうのはどういうふうに対策していったんですか？これも具体的な対策っていうのはなくて、結果的に対策につながったこと、まあ、そして面接中に意識していたことっていうのがあるので、ここの2点についてお話しさせていただくと、まず結果的につながったこととしては、2年生の時に約100人ほど社会人訪問をしておりまして、はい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 、そこで自分の夢とかを語っていたんですよね。この自分が頭の中で考えていることを言語化して相手に伝えるっていう、この反復が結果的に面接につながったかなとは思ってます。じゃあ面接対策っていうものをしたってよりかは話す経験値貯めてったっていう感じなんですね。ポイントとは少しずれるかもしれないんですが、面接っていうのは一方向ではなくて双方向コミュニケーションということは意識しないといけなくて、あくまで会話なんですよね。面接官が通したい受験者ってどんな人っていうところを考えると、まあ大きく2つあると思ってて、1つ目はその自分自身がこの人と働きたいなって思える人、2つ目が実際にこの人を通過させた時に自分を評価してくれる上司から良い評価を得られそうな人っていうのがあるかなと思います。っていうのもあって、まずその1点目のところに一方向ではなくて会話っていう形で気持ちよく話せる人っていうのは、はい、この人は実際に一緒に働いた時に楽しいんじゃないかなって思わせられるかなと思います。先ほど面接官の視点に立って面接するみたいなおっしゃったじゃないですか、はい、そう、視点に立つって具体的にどういうことしたら面接官の視点に立てるんですか？どういう人を通せば、自分が良い評価を、まあ、上司から得られるかっていう視点で、まあ、具体的に言うとどの企業でも使える汎用性のある質問っていうところで言うと、今からでも真似できるポイントってありますか？まず一つテーマは